いはい、みなさんおはようさん、ハイサイおじさん気分で行きたいな、あ腹減ったな、食べたいな、朝から美味しいパンとジャム、いぎなしいぎなし、我も食いたし、しかしあるのは遠い道の理由、なりをあげる腹なだめすかし、ひとまずここで食材の話、じゃあまず土を耕す、でんで麦を育て、飛んで飛んで麦を収穫、そんでそんでその麦どう使う、なんちゃってってごめんね、さてボール用意、それ大きめで強力粉入れて、バターをのせ、シュガーイーストでミルク温めて、ミルクの温度は人肌に留意、卵投入できれば哺乳、すべて混ぜ合わせてこね続ける、ファットビートに乗せて力こぶ見せて、こねるこねるひたすらこねる、放つループの流れに差を刺して、途中アラジオを生地になじませて、ラップをかけて即発酵ブレイク、パンとジャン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 、休憩時間使って作ろうじゃん、砂糖と何かの果実で楽々、今日使う果実をレペゼン、僕の実家よりフレッシュな巣立ち持ちのワックス、いわく無農薬ってわけ、皮を刻み果汁を絞り出せ、砂糖を加えて弱火で煮込んで、しばらく経てばジャムは完成、あらふっくらだ、いい感じに膨らんだね生地、テストは人差し指さしてみて、穴塞がらないなら OK、 生地を丸める、トゥザ台に並べる、濡れずきんかけてまたも発酵、置いとこう温かいとこ行こうぜ、オーブンまで GO、 オンねオンねオンねオンでオン、さてあれもう眺めるだけ、じゃあコーヒー入れてピーってこの音、あら香ばしい匂い、おいおい、できたと俺を呼ぶ声、まさかこの声ジャムおじさん、こんがりと焼けて光り出すパン、それにすだちジャムつけて、いざブレイクタウン、パンとジャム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 、パン。